皆さんこんにちは、カメマルコです。皆さん今回はですね、タイトルサムネにもある通り、ついにね、ついにある生き物をお迎えしました。はい、その生き物が何かと言いますと、じゃじゃーん、わかりますでしょうか、これが何か。ということで今日はお迎えした、生き物の紹介動画になります。それではレッツラゴー。はい、ということで今回ね、うちにやってまいりました新しい家族。結構大きい子なんです。じゃじゃーん、でっかーい。はい、こちら青舌トカゲになります。詳しい、名前だとハルマヘラ青舌トカゲになります。ハルマヘラちゃんの推定2、3歳になりますね。かなりね、おっとりした性格の子で、すごいベタ慣れの青舌ちゃんなんですが、早速見ていきましょう。かわいい。はーい。うわ、でっかい。いいですね。かわいい。すごいムチムチ。この見て、ムチムチ感。わかります？このムチムチ感。ちょっと脱皮しかけてるね。青舌トカゲはね、舌が青いんですよ。ね。すごいかわいい顔してるでしょうね。私がこうやって持っても、この大きさか、まだ大きくなるみたいですね。2、3歳でこの大きさだから、あとどんぐらい大きくなるんだろう。青舌トカゲはね、前他の動画でも紹介したんですが、犬のね、餌とか缶詰も食べるんですよね。で、今回こういった感じのね、餌とかもあるんですけど、こういうものを爬虫類のフードに混ぜてあげたりとか、結構雑食みたいです。爬虫類のね、フードですと、うちで使ってるこれとか食べるみたいですね、主食で。他にも野菜とか昆虫も食べるみたいですね。結構何でも食べてくれるみたい。ということで、正面からな、青舌ちゃん。すごいね。結構青舌トカゲっていろんな種類がいるんですよね。その中でも北青舌トカゲっていうのはすごく性格が温厚で飼いやすいって言われてるんですけど、このハルマヘラ青舌トカゲもすごくなんだか落ち着いて見えますね。若干その種類によってこの模様とかも違うみたいです。こちらのハルマヘラ青舌トカゲは比較的ね、流通量が多い種類で、現地からのね、個体もいるため、少し荒い性格の生態もちらほらいるみたいなんですけども、この子はとってもおとなしいですね。霧吹きから水飲むのかな。ちょっと濡らしてみましょうか。舐めてない？お水舐めてますね。あら。ちょっと喉乾いてたかな？いやー、お水飲んでくれたみたいで安心ですね。ケージ温度は28度。ホットスポット35度。湿度にも注意が必要みたいです。種類によってね、飼育の温度に少し違いはあるみたいですけども。この多く流通しているハルマヘラは少し湿度を持たせてあげた方がいいみたいです。で、今回ね、お迎え初日ということでね、あんまりね、ストレスを与えてもいけないので、
今日はこの辺にしたいと思います。次回は、こちらの青空トカゲの環境づくりの動画を作っていきたいと思いますので、ぜひお楽しみに。この動画がいいなと思ったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。以上、カメマルコでした。バイバーイ。